はい、どうもこんにちは、ケンケンです。今回でね、4回目を迎えることになったこちらのファッションカテゴリーの、YouTube 動画なんですけれども、第4回の今回は、ナイキ、まあその中でもエアフォースワン、こちらの方を紹介していきたいと思います。皆さんね、まあナイキというとやはりちょっとイメージ的には、まあ、バスケットシューズっていうところだとは思うんですけれども、まあ私なんかもね、自分はサッカーをずっとやってきたんですけれども、小さい頃はやはりねバスケットシューズのイメージが強くて、サッカーシューズだとあまりスパイクでナイキっていうのは、その頃私が小学校時代の時はそこまでというか進出してなかったかと思うんですよね。まあディアドラだったりアディダスっていうのが、まあ時代時代によって流行りで、まあ、友人たちとの、流行りでみんなティアドラだったりアディダスだったりとかに流れてて、そのうちまあ中高生ぐらいとか、まあ、ぐらいになってから結構後発でナイキはサッカーに進出してきたっていう記憶があるんですけれども、それほどやっぱちょっとバスケットシューズ色が強いブランドでした、自分的には。はい、でもともとエアフォースワンっていうのは、まあ、1982年に、まあ、発売されて、まあ、間もなく NBA で、まあ、最も有名な選手たちに、使用されるようになったと。で1年後、まあ、1983年に、まあ、このエアフォースワンですね、エアフォースワンローですか、最初にハイが出てローが出ると。で意外だったのは90年代半ばになってエアフォースの、ミッドが登場したということで、まあどちらかっていうとハイとか、まあ、今だとフォースワンだとローが有名というか一番メジャーになるんですかねっていうところですね。でまあ、ご存知のように有名なエアジョーダンなんかも同じ時を同じくしてというか1984年に発売されたっていうところですね。はい、で、ちょっとこちらに、まあ、箱があると思うんですけれども、まあ、こちらをちょっと、紹介する前に、まあ、私のフォースワンというところで、まあ、昔も何足か持ってて手放しちゃったりっていうところで、今もう現役で、履いてるのはもう本当にほとんど数少ないんですけれども、その中の一足ですね、ちょっとお気に入りのを今日ちょっと、紹介したいと思うんですけれども、まあ、このモデルっていうのが、まあ2004年ぐらいかなに発売になったんですけれども、まあ、エアフォースワンのロープレミアムというもので、まあまあ、アッパーにこう高級レザーといわれるこのブラウンのレザーがね走られてる、こちらのシューズなんですけれども、こちらっていうのが、HTM、まあ、2002年からスタートしたまあ、ナイキの実験的プロジェクトということで、まあ、藤原宏さんとティンカーハットフィールドマーク・パーカーの HTM っていう頭文字が由来しているそうで、まあ、限定生産で、モデルが、まあ、数年間にわたって2008年ぐらいまでかな、発売になってたようなモデルがありまして、そちらがねなかなかもうやっぱり今でもちょっとかっこいいし、発売もし復刻なんていうことは、まあ、ありえないんですけどもあったら未だに欲しいなって思うモデルになりまして、まあ、黒と、まあ、こういった茶色、まあ、白もあったのかな、どうしても黒と茶色のイメージが自分は強いんですけれども、まあクロコダイル柄であったりとか、まあ、こういうスムースレザーのアッパーであったりとかで、何回か第何弾複数回にわたって出てたんですよね。で実はそれのモデルが買えなかったっていうのがありまして、まあ同じぐらいの年代ですね、2002年こちら出たんですけど、こちらは2004年ぐらいに出てたのかな、もう普通のインラインとして、まあ、プレミアムって言ってもインライン系で普通に買えたと思うんですけれども、購入して非常に HTM のモデルに実は酷似してまして、まあこういう形だったと思うんですよね。まあちょっとアウトソールがこういった白ベージュかな、ちょっとこれ黄ばんじゃってるからベージュに見えるだけかな、茶色もこういった色で、まあ、スウォッシュなんかもステッチが入ったこういった形のまさに HTM のモデルに近い形なんですよね。ですごく普通にファッションの、まあ、デニムなんかにもうちのパンなんかにも合わせやすいですし、とても HTM モデルに似てるからっていう正直理由だったんですけども、やっぱ使い勝手が良くて未だにね、たまに最近もう履いてないんですけれども履いてます。でやはりフォースワンっていうと私の中で HTM っていうところで、
未だにちょっと欲しいモデルではあります。それでちょっとまあフォースワンと外れるんですけど、もう一つ紹介したいのが、同じバスケットシューズとして、出てたダンクですね。ダンクローになります。でダンクもあのフォースワンの後1985年に、まあ、バスケットシューズとして、完全なバスケットシューズとして販売されてます。でこちらの、通称こうクレイジーダンク、またレインボーダンクと当時言われてたものなんですけれども、ナイキのダンクロー SP っていうところで、発売2001年に日本企画として販売されたんですよね。だからもう、まあ、日本で販売されて海外には、海外モデルではないのか、日本の純正モデルになるみたいなんですけれども、私はこれ復刻がね2013年、あと近いところだと去年の冬ですかに復刻されてるんですけども、2013年の復刻の時にハワイかなんかのショップでハワイにね行ったことが 1,2 度だけありまして、その時に現地で定価で、まあ、1万10,000円くらいだった当時の価格で、まあ、ほぼ定価でね向こうでハワイで買ったっていう記憶してるんですけれども、もともとクレパ柄っていうのは好きで、まあ靴に限らず、まあいろいろクレイジーパターンっていうのを惹かれて買ってるんですけども、もうこのクレパ好きの私としてもかなりこの配色が絶妙で、なんていうんですかね、いろんな配色が綺麗にこううまく収まってまして、クレイジー柄っても意外と3色ぐらいで構成されてるものも多いんですけど、これ完全にあのいろんな色が細かく入ってるんですよね。はい。でこちらももう結構今見て分かる通りスウェード素材なんですけども、かなり汚れてるんですけど、お気に入りで、まあ、最近出番はないんですけれども、外しとしてね、まあ、モノトーンコーデとかした時の外しとして、使ってます。ちょっとフォースワンって言っててダンクでずれちゃってるんですけれども、はい。で、今回のメインというとかいうところなんですけれども、こちらなんですけれども、こちらをちょっと、紹介したいと思います。これは何かと申しますと、ナイキのバイユーというところなんですよね。はい。で、このナイキのバイユー、これ何かっていうと、ナイキ ID っていうものが、昔ありました。いわゆる自分でいろいろなアウトソールだったりインソールだったりパーツの色をまあ、自分で決めてカスタムできるっていう、まあ、ナイキのそういった試みがありまして、そちらが、まあ、2019年の4月からナイキ ID 改めナイキバイユーというタイトルになったっていうだけで、まあ、中身は一緒なんですけれども自分で作れると。で今、まあ、ホームページの方から、まあ、昔からそうなんですけれども、実際の店舗でも限定で限られたところで、まあ、やってたっていうところもあるんですけれども、今はまあホームページで、いろんなモデルが扱ってますんで、フォースワンも扱ってるんですけれども、今回ちょっとあの希少だっていうところが、ナイキの、まあ、ヘビ柄ですね、いわゆるスネーク柄と言われる、パーツのものが、まあ、過去3回ぐらいここでなるのかな、3、4回発売というか、そのパーツを使った、このナイキバイユーがフォースワンですね、3回ほど再販されてるんですけれども、いずれも1日ですぐにこう、まあ、そこのスネーク柄に関してだと思うんで、まあ、ある程度の一定数ロットがいったらそこで、売り切れっていう形にするのに、まあ、大体1日ですぐに、終わっちゃうんですよね。で私もちょっと友人にタイミングで聞いて、3回目にしてようやく作らせてもらったという、作ることができたんですけれども、こちらのスネーク柄っていうのはこう思い入れがありまして、先ほど話してた、まあ2002年ですね、 HTM とかあちらのフォースワンがいろんなモデルが出てた頃ですね、ちょうどその時の一番走りになったって言っても過言じゃないんですけれども、2001年にここはスネーク、通称白蛇って言われるフォースワンのモデルが出てます。でこちらが、まあ、2006年に復刻して、2018年にも復刻されて、それ以降ないのかな、最近あったのかな、まあ、3回ぐらい、販売されてるんですけども、こちらが大人気、まあ、当時私もかっこいいなって思って、まあ、買えなかったんですけれども、ただ、まあ、個人的には自分がその時同時に出てたいわゆる黒蛇って言われるモデルがありまして、これも同じ2001年に発売になったのかな、個人的にはこちらの方が自分はちょっと欲しかったんです。ただ世間一般的には白蛇がすごく有名で、その3回くらい復刻
されていることからも分かるように、まあ、人気のモデルなんですよね。ただ白ヘビ黒ヘビっぽく、まあ、今回ちょっと作ってみたいなっていう思いもあったんですけれども、ちょっと後ほど開封してみますけれども、まあ、あのシンプルな形で作ったんですけれどもね、いわゆるちょっとスネーク柄っていうのは、まあ、思い入れがあのこの頃2001年の頃あのフォースワンとか追っかけてた人間にはすごく同調してもらえると思うんですけれども、はい、かなりそういう思い入れがスネーク柄のフォースワンにはありまして、ちょっと今回作ってみました。で、まあ、ちょっと、まあ、余談なんですけれども、同じフォースワンだと私がちょっと興味あったその時欲しいなって思ったのは、2002年にあのエイコーンと言われる、通称どんぐりっていう言われてるモデルのカラーがありまして、こちらもちょっと欲しくて、まあやはり買えなかったんですけれども、あのこちらもすごい好きでした。まあとにかくその2000年代初頭っていうのはかなりエアフォースワン熱かったですね。そういうふうに記憶してますんで、まあ、その頃思い出すとともに今回、バイユー作ってみましたんで、ちょっとまあ開封動画ですね、またこちらもね、ちょっと2週間ぐらいかかってね、届きました。海外からようやくできて、こちらをちょっと、見ていただきたく開封します。ヘビ柄にしちゃいました。まあ、これグレーとかね、いろいろパープル、ベージュっぽいヘビ柄もあったのかな。やはりちょっとグレーで今回作ってみて、はい。まあ、全て、まあ、スウォッシュとかね、このアッパーとか全てこう、あの色を変えたりとか、普通のスムースレザーとか変えれたんですけれども、まあ、ちょっといかんせん時間がなかった。ちょっといろいろその白ヘビ、黒ヘビモデルっぽく作りたいのは山々だったんですけれども、もう時間がなく即完売しちゃうのが分かってたんで、まあ、先ほどのプレミアムレザーのフォースワンじゃないんですけれども、まあ、単色のっていうのもちょっとフォースワンの、ね、あのかっこよさでもあったんで、あえてヘビ柄を全部装飾だけ変えてもよかったんですけれども、こういった形で作ってみました。まあ使いやすいとは思うんですよね。オートソールも白にして、まあなんかまあ外っぽいですね。はい、でまたその時思い出して、履いてみたいなって思ってます。はい、今回はナイキのフォースワン、まあ、あのダンクロームを紹介しましたけれども、ナイキのスニーカーについて語らせてもらいました。今回は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。それでは次回の動画まで、バイバイ。